マンサーのワールドトリップ。アテンションプリーズ、本日もご登場ありがとうございます。ドラッグクイーンのサマンサーアナウンサーです。これから私が皆様を世界の旅へお連れします。本日お連れするのはアイスランドです。まもなく冬季は着陸態勢に入りますので、シートベルトをしっかりとお締めください。というわけで、このコーナーサマンサのワールドトリップでは、航空業界で16年勤めた私が様々な国の情報を紹介してまいります。はい、今日もね、世界を股にかけるドラッグクイーンのサマンサさんに海外の情報を教えてもらいましょう。そんなに股にかけてない、私は関西圏しか行き来してませんから。いえアイスランドはもちろん私行ったことございません、はい、なのでおそらくリエちゃんは行ったこと、全然行ったことないです。ないよね。はい、と思いました。そんなリエちゃんも行ったことない、私も行ったこともない国でございますけれども、はい、サマンサのワールドトリップ、なんと今日で18カ国目でございますよ。もう18カ国目。はい、そんなアイスランド基本情報でございます、はい、首都はレイキャビク、レイキャビク。私これ昔ね、覚えた時ね、レイキャクビって覚えてて、あ、なるほど、なんでレイキャクビって覚えたかよく分からんけど、レイキャビクなのよ。レイキャビク、レイキャビク、うん、面積は北海道よりちょっと大きいんだって。あ、そうなんですね、うんうんうん、人口およそ39万人。はい、北大西洋に浮かぶ北欧の島国でございます。え、バイキングってわかる？ええって何？バイキングってバイキングでしょ。そう、そのバイキング、はい、なんかあの取るやつですよね、海賊的な、海賊的な、はい、あとなんかあのよく何やったっけな、レストランチェーンで、はい、なんかバイキングって書いてるの、バイキングお一人様1000円とか、そっちのバイキングだと思ってます、ね、ご飯食べに行くやつあったよな、はいはいはい、好きなやつ食べ放題のやつですね。なんでバイキングってあれ呼んでたかよくわからんけど、はい、バイキング、その武装集団が自由を求めて移住をしてから、うんうん、ノルウェーやデンマーク領となって、第二次世界大戦後に共和国として独立をし、うんうんうん、人口密度が非常に低く手つかずの自然が多く残っております。いいな、これ地図にあるんですけど、はい、目の前にもあのなんかちょうどこうアイスランドって、はい、あのなんていうやろな、なんか島になってる、そうそう、なんかイギリスがあって、うんうん、アイルランドがあって、はい、こういう感じやね。もうグリーンランドとかまだもっと上なのよ。グリーンランドってあるんですね。そう、アイスランド、うん、そうですよ、アイスランド、うん、大丈夫ですか？はい、確認しました。ついてきてますか？ついてきました、はい、では、はい、本日そんなアイスランドにちなんで出題したいと思います。お願いします。それでは問題です。実はアイスランドは日本に並ぶ温泉大国なんですが、入浴時にとあるルールがあります、うん、そのルールとは一体何でしょうか。温泉あんのよ。あ、そうなんですね。そう、温泉入る時のルール、うん、ルール、下着をつけるとか、下着、水着を着る。もう早く、そうなんすか、おもんな、いやめっちゃおもんなんやん、もう、ごめんなさい、答えちゃった。もう全然普通の人やったわ、今日ウラリエ。普通ですよ、私、下着つけるとか、はい、水着とか、はい、真面目か。いや、ちょっとおもろいこと言えなかったです。言ってほしいなと思って今日期待してたのに、ごめんなさい。そんななんかメガネはかけてきて、メガネだけちゃっかり。今日でも可愛いね、そのメガネ。あ、お前ですか。どうぞどうぞ。でもサマンサさんも今日メガネちゃいます。私ね、レンズがレンズが入ってないのよ、私のメガネは。確かにレンズなしですね。あ、レンズついてる。似合ってる。今日メガネ交換しましょう。いや、ちょっとこれ私、めっちゃ似合ってますよ。全然見にくい。見にくい。反射して。あ、そうかそうか。レンズ抜かなですね、うん、はい、そう、どうでもいい話よね。メガネの交換会行われました。ごめんなさいです、すいません。そうなんです、はい、正解でございました、なので水着をつけて入浴してください、アイスランドにはね、どんな温泉があるのかなというところなんですが、はい、東京にある、うん、日本アイスランド協会の名誉会長でございます、はい、脇田さん、はい、お話を聞きました。お願いします。温泉には火山を熱源とする火山性温泉というものがあり、うん、日本でいうと、箱根温泉や、うん、これ九州の別府やね、はいはい、別府温泉などが有名です、うん、アイスランドには、およそ130もの火山がありまして、町に一つはその地熱を利用した温泉プールがあるほどなんですって。そうなんよ。そうなのよ。でアイスランドは日本のようにホテルや施設にはもちろん、うん、
家庭のお風呂にも温泉がいいです。いいな、家庭に惹かれてんねん。ねえ、羨ましいです。でもちょっと別府とかでもそれ聞いたことあるかも。あ、ひねったら出てくるみたいな、引き湯してますみたいな聞いたことあるかも。はいはいはい、はい、わいいですね。日常的に温泉をだから温泉をね楽しむことができるのよ、うん、素敵で、入浴の時は脇の下や足の先など、うん、体の隅々まで洗ってから入ることはもちろん日本も一緒なんですけど、うんうん、あの施設によっては体の洗い方を、はい、指南するイラストが貼られてたりするんだって。はいはい、順番とかあるんですかね、うんうん、またアイスランドの気温は基本的に低めなので、うんはい、冬だったらね、うんうん、最高気温でも5度なのよ。寒い、はい、温泉に浸かる際には、うん、外気の冷たさに気をつけて、うん、羽織物を持っていくことが推奨されていて、うんうん、その点も日本の温泉とは異なりますね。そうですね。でも日本も寒い、うんどこでの温泉地やったら気にしな、ちょっとね、はい、そうですよ、冷えますよね、思いますけど、露天やったらね。さらにハイキングのスポットとして有名な、うん、ランドマンナロイガルの自然に囲まれた露天風呂や、はい、アイスランド最古の、うん、水泳施設を利用した温泉、シークレットラグーン、シークレットラグーン、ラグーンって聞いたことある。シークレットラグーン、海を望む絶景が自慢のスカイラグーンなど温泉のタイプも様々、うん、おしゃれやろ、見ておしゃれ。ランドマンナロイガルの露天風呂、はい、わ 山々山脈が見えてやね、うん、ほんでこのなんやシークレットラグーン、はい、こんなんてこのこじゃれた見て雰囲気こじゃれてますね。スカイラグーンもこれ見て、これうわいいですね。メルヘンの国みたいやねめっちゃメルヘン。そうしかも婚約なんですね、その中そう婚約、うんまあ、だってほらあれ着るから。あ、そっか、水着着るからいいですね。 その中でも特に有名なのが、うん、アイスランドの首都、はい、レイキャビクにある世界最大級の、うん、あ世界最大級のってうちらやっぱりスパワールドって言ってまうわ世界最大級の人工露天風呂、うん、ブルーラグーンです、うん、お湯に含まれるミネラル成分のため、うん、その名の通り幻想的な青色が特徴な、はいブルーラグーンですが、うんうん、その広さも魅力の一つで、うん、ブルーラグーンの面積は約5000平方メートルもの広さで50メートルプール4つ分という広さを誇るらしいです。温泉を一周歩くだけで十数分かかるそうで、うんうん、日本の温泉とはスケール感が違うことが分かりますって。これ写真すごい ね今出てますけど、スケートリンクみたいね、これほんまですね、めちゃくちゃおしゃれ。はあ、そうなんですよ。そんなアイスランド代表的な温泉ラグーンなんですけど、うん、自然に湧いた源泉を使ってるわけではなくて、うん、その原型は1976年にできた、はい、地熱発電所です、うん、発電時に出る温水が溜まって、うん、ラグーンっていうものができて、そう湧いてきて、発電所の作業員が浸かるようになったのが始まりなので、だからちょっと日本の温泉とはちょっとちゃうんかな。まだちゃうんですね、うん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 、ほったら湧いてきた後はまたちょっとどうなんやろうね、はいはいはい、そのうち作業員の一人が、皮膚病が治ったりした出来事があったりして噂を聞いた人とか、うんうん、まあ、研究者がねこぞってやってきて、うん、ついに1987年に温泉施設、はい、ブルーラグーンとしてオープンしたらしいですよ。なるほど。でこちらも有数の観光地化しちゃってるみたいなんで、うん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 、海外からも目当てに来る方もいるし、はい、アイスランド協会を設立してから34年間で、うん15回、うんアイスランドを訪問されたらしいです。すごいです。15回その脇田さんはね、はい、2年2回ぐらいってあるんかな。そうそうそう、温泉大国日本で育ったからにはね、うんうん、いつか確かに訪れてみたいなというところでございますけれども、うんうん、そんなまあ温泉大国でございますのでですね、はい、ぜひあの何かの際には、うん、ぜひ足を運んでみてはいかがでしょうかというところなんですけど、運んでみたいですね。なんかね、だいたいそういう時って観光地行った時の食べるもんとか、うん、なんか観光スポットとかっていう感じで言うと、うん、どこそこを回って、はいはい、まあまあなんとかの教会見に行って、うんうんうん、なんとかの丘がどうとかやけど、はい、旅先で温泉に浸かるっていうのはこの日本っぽいよ ねそうですよね、確かに何行くのって、や温泉旅行やねみたいな、うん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 、それが海外っていうのはちょっとこういいよね。いいですね、ゆっくりできるの、うん、なんかついついいろんなとこ回りがちやけど、こうやってゆっくり癒されるのもありですね。日本人は好きよね、うん、好きですね。ねやっぱりお風呂文化と言いますか、うんはい、そういうお風呂結構浸かります。お風呂全く浸からないんですよ。お風呂は浸かった方がいいのよ、りえちゃんって言いますよね。長生きするし疲れが取れ、なぜかと言いますと、はい、もちろんその泉質がどうとかの温泉かどうかも大事なんです、うんうんけどはい、そうじゃなくても普通にお風呂入るだけ何がいいかっていうのは、はい、シャワーと違って、はい、結局あれって水圧なんですよ。
水圧を受けることでの血行が良くなったりとか、はい、血流が良くなることなんやって。いらないですね。そうだからシャワーではそれができないのよ。できないですね、水圧というよりもなんかこう浴びてるだけやから、うん、シャーっと、うんうん、なんか血流がどうこうとか、はい、水圧を感じて体がどういう風なメカニズムとして働きかけられて動くかっていうところには至らないのよ。そうなんですね。ちょっと極力やっぱり夏でもお風呂に浸かったりとかっていうの大事かもしれない、うんうんうん、はい、入ります。はい、ぜひお風呂入ってみてください。ということでこのコーナーで紹介した内容はですね、ラジオ関西のトピックサイトラジトピにも載せています、はい、あと過去に取り上げた国の情報をね、うん、はい、ピンクリのポッドキャストでも聞けますので、またこれもあれですよ、ぜひあのホームページチェックしてみてくださいってやつなんですけど、またね飛ばすやつ、はい、そんな感じでございます、はい、以上ね、サマンサの今日のワールドトリップのコーナーでしたが、はい、今日そんな、アイスランドのアーティストと